それが小さな勇気になってたんだ。どうしようもなくなった、だけど君からだったらワクワクしちゃう。返事はすぐにしちゃダメだって、誰かに聞いたことあるけど、たとえ日々なんてできないの。好きなのよ、ああああ、恋しちゃったんだ、多分気づいてないでしょ。星よ、咲いている、この部屋から見えている景色は全部、今君が感じた世界と厨房と迎えてもらうように、ほんの一行でも構わないの、君からの言葉が欲しいんだ。嘘でも信じ続けられんの、ありがとうございます。